明石の山々を見渡す本殿は総重量1トンという大しめ縄が締められ、毎年12月の初めに新しいものが奉納されます。入り口の鳥居は見事な黄金色に輝くことから、幸の鳥居と呼ばれ、この鳥居をくぐると幸福になれると言われています。神楽殿では12月の火祭りの時に、多くの人々の願いを込めて3人の神職によってそれぞれ弓の舞、剣の舞、火の舞の3つの舞がおのおの秘伝を持って奏されます。秋葉の神は古くから源頼義、武田信玄などをはじめ多くの武将から戦勝祈願の刀剣が奉納され、武運の御利益でも知られており、 J リーグのジュビロ磐田が開幕前にチーム全員で必勝祈願に訪れるのが恒例となっています。本殿前のレスト秋葉では蕎麦、うどんなどの軽食を取ることができます。ご利益団子、カステラ饅頭、天狗の花道、花房巻きが名物で人気を集めています。最近では秋葉山登山立山マラソンが行われたり、境内では願いを込めてお皿を山中の輪に通す天狗の皿投げなどの催しも行われ、若い方にも親しまれるようになってきました。